皆さんこんにちは、レッサーと申します。本日はですね、2019年3月の26日火曜日です。現在時刻は12時22分。今向かっているのが千葉県にあります夢牧場ファミリーオートキャンプ場です。で、残念ながらご覧の通り雨ということで、昨日の予報では曇りで、一昨日の予報では晴れで最高気温が19度っていう話だったんですけど、予報が一気に変わりまして、午前中はね、向かっている途中はほとんど雨降ってなかったんですけども、お昼近くなってきてから雨が降り始めてきてるので、予想とは全然、外れた、予想外の展開っていうことになってしまいましたね。で、あと4キロちょっとぐらいでキャンプ場に到着するんですけども、キャンプ場受付の方を済ませたらですね、とりあえず雨が止むまで待機したいと思います。雨の中の設営もね、なかなか厳しいので、雨雲レーダーのね、アプリ見ますと、30分から1時間後には止むっていう予測にもなってるんで、雨が止んだらですね、テントの設営の方を始めたい。はい、あと 1.7 キロぐらいですね。間もなく到着します。急に山の方にちょっと坂を登って上がってきたっていう感じですね。相変わらず雨降ってます。下が随分道路も水たまりとかできちゃってるんで、今回のキャンプ場ね、下が、牧場なんでだいぶ緩いと思うんですよね。なのでちょっと足元がぐちゃぐちゃになっちゃうかなっていう、予測はしています。およそ700メートル先、左方向です。タイトルにもあります通り、ボディメイクキャンプっていうタイトルにつけたんですけども、詳しい話についてもね、到着して少し落ち着いてから話をしたいなというふうに思ってます。基本的にはキャンプ動画ですね。キャンプがメインになる動画になります。まもなく左方向に看板見えてきましたね。200メートルで目的地成田夢牧場で左方向です。を左折します。近くにはね、イオンモールあるんですね。まもなく目的地です。初めて来るので、看板がありますね。オートキャンプ場。目的地です。はい。店舗が見えますね。はい、こちらですね。開けましょう。結構テント張ってますね。まだ桜は咲いてなさそうですね。思ったよりテントの数が多い。
ょうど今完成しました。今2時17分ですね。結構時間かかっちゃいましたね。非常にシンプルな作りなんですけど、目の前に桜の木があってですね、こんな感じで、はい、じゃあこれからですね、水汲んで少し落ち着いたら食事の準備したいと思います。レンタルの返却場所になってます。マップはこんな感じですね。とトイレがあります。じゃあ落ち着いたらしたいと思います。